肘を一番練習してたのと SNS 対策ですね。はい。そうですね。なんだろうな。まあ、でも今回久しぶりにこう肘打ちがあるんで、皆さんにこう肘打ちの怖さっていうのを見せられればいいなと思ったんで、肘を一番練習してたのと、あと試合後一番練習したのは、SNS 対策ですね。はい。ありがとうございます。まあでも基本的に思うのは、なんていうんですかね、こう力のない人はあまりこう、まあ、やり方選べないっていうか、やりたくないことを、やらなきゃいけないっていう。で、僕が、目指していたのはこのライジンのリングでムエタイルールっていうものを持ってくると、それが、まあゴールの一つ、まあ、二つ目がこう認知度を上げると。この二つのゴールを設定して、その時に僕が、一番やり方として、一番こう近道を選んだのが、まあ、あれだったんで、まあ、割とこう自分の思い描くような形になっているのかなと。ここであとは10月23日、ムエタイ、肘で、まあ、派手な試合してしっかりとアピールして、このリングに、しっかりとムエタイっていうものを、確立させて、まあ、その先、まあ、それはちょっとこう試合後にいろいろと言いたいなと思ってるんですけど、いろいろとこうファンの、皆さんにもムエタイの試合面白いのを見せていきたいなと思ってます。